皆さん、こんにちは。渋野日向子を応援してくださるすべてのファンの皆様に、心から感謝申し上げます。今回は彼女の最近の試合を振り返りながら、そのパフォーマンスの一つ一つを深く掘り下げ、多角的に分析してみたいと思います。彼女の戦いには、ただスコアだけでは語れないドラマが詰まっています。それでは、早速見ていきましょう。挑戦の中に潜む、もったいなさ。渋野日向子が今大会で何度も口にした、もったいないという言葉には、彼女自身の実力と期待が反映されています。3バーディ、2ボギーで迎えた第3ラウンドは、全体としてスコアが伸び悩んだ結果となりました。彼女自身も、すごく良い流れで来ていたのに、このスコアで終わってしまうのは非常にもったいないと語っています。まず第10番ホール、4メートルのパットを見事に沈めてスタートしました。続く11番、パー5、では長いイーグルパットを惜しくも外したものの、連続バーディを奪い、絶好調な出だしを見せました。しかし12番ホールでは、チャンスをつかみながらもパットがカップ手前でわずかに切れ、ここで流れを止めてしまいました。この瞬間が後半に影響を与えたことは否めません。パッティングのフィーリングともどかしさ。渋野日向子は、パーパットは打ち切れていたものの、バーディパットが決まらなかったと、そのもどかしさを隠しきれませんでした。パッティングのフィーリング自体は悪くなかったものの、スコアにはつながらない。そのギャップが彼女の焦りや悔しさを強めていました。特に12番から続く11ホールでは、非常に忍耐強くパーを重ねていました。14番ではグリーンを外してしまったものの、2メートル弱のパーパットをしっかりと沈め、さらに17番でも約7メートルのパットでパーをセーブしました。このような粘り強いプレーが彼女の持ち味であり、まさにプロゴルファーとしての真骨頂と言えるでしょう。しかし、どれだけ粘ってもバーディを取れないことで、フラストレーションが溜まり続けていたのは明白です。攻めきれない悔しさ、スコアが動かない中、後半5番、パー3でボギーを先に許す展開となりました。しかし、ここでも渋野日向子の粘り強さが光ります。続く7番、パー3では、ピンに絡むショットでバーディを奪取。さらに最終9番でも、2打ち目を池に入れてしまうアクシデントがありながらも、冷静に4打ち目を寄せ、最終的にはボギーでフィニッシュしました。この場面での彼女の冷静さと判断力は、まさにトッププロならではのものでしょう。特に9番ホールでのプレーは印象的でした。池にボールを落とすという、精神的に大きなダメージを受けがちな場面でも、なんとかボギーで抑えられてよかったと振り返る彼女の言葉からは、冷静さを持ちながらも状況をしっかりと把握し、次につなげる強い意志が感じられました。最終日に向けた再挑戦の意気込み。渋野日向子は、もう一日ありますね。長いなぁと、良い意味で思うとコメントし、4日間にわたる戦いの長さを感じつつも、それをポジティブに捉えています。ここまでのプレーが自分の期待通りではなかった悔しさを抱えながらも、最終日に向けての意欲は十分。彼女は、明日は悔いが少ない状態で終われるように頑張りたいと強い決意を見せています。他選手との比較と日本勢の活躍。今大会で目を引くのは、他国の選手たちの好調なパフォーマンスです。特に首位を守り続けているのは、タイのジーノ・ティティクル。彼女は第3ラウンドで68を記録し、通算16アンダーまでスコアを伸ばしました。リディア・コウ、ニュージーランドがトータル14アンダーで2位に続き、リュウ・ヤン、中国が13アンダーで3位という、実力者たちが激戦を繰り広げています。一方、日本勢の中で特に注目すべきは笹生優花の活躍です。彼女は前日に65という素晴らしいスコアを出し、4試合ぶりに予選ラウンドを突破。その後も6バーディ、3ボギーの69でプレーし、トータル9アンダーの19位まで順位を上げています。彼女の持ち前の飛距離と粘り強さが光ったプレーでした。渋野日向子はトータル3アンダーの58位に後退したものの、彼女の強みである集中力と冷静なプレーが今後どのように発揮されるのか、ファンとしても期待が高まるところです。終わりに、次の一歩に期待して、渋野日向子の戦いは、毎試合において様々なドラマが織り込まれています。彼女が悔しさを抱えながらも前進する姿は、多くのファンにとって励みとなるでしょう。ゴルフの世界は、スコアだけではなく、
選手たちの精神力や技術、そして戦略が絡み合う複雑なものです。渋野日向子選手の今後の活躍にも、さらなる期待がかかります。彼女の成長と挑戦を、引き続き応援していきましょう。